知りたいけど、いまいちきっちりしたのがないの。ないよね。やりづらいじゃん、最近。クリップしたいけど、なんかそっち側にうまく出れないぞ。戻れ。ああ、安心。うん、やっとこっちに出れた。最初意外と悪い。最初意外と悪いね。あと足が結構もう摩耗して丸まってるって。ああ、全部丸まっちゃってるじゃん。あるけど甘いぞみんな。すり減ってて。全然これ気が抜けないよ。レールの割には難しいんじゃない？でも1000円とは言わないかな。ないよね。だって多分クリップします。はい。だからなんかこう気が抜けない。いや、甘いな。いや、もっと安心なやつないの？ここそこ。もっといいやつ持って買ってあげたいな。気持ちでいいか。いや、それは大きいのもいけるさ。もうちょっと安心なやつ。これないんだって言っても、オンサイトだったらまあまあドキドキするんじゃない？